この神殿か。小部屋を手分けしてかなり時間が。何者かが来るぞ。敵か。ここです。このおいヘイン。あったらいいな。部隊を率いているのはエルウィンたちか。彼らもロットを狙っ。みんな行くぞ。に力を。かの者に力を。
手分けをして調べるぞ。俺は左奥の部屋、お前は左側を、お前は右側を。はっ、わかりました。何としても奴、急げ。そこでおとなし我が敵を撃て。まだ学ぶべきことは
私